します。手すり、つり輪をお持ちください。次は永田小学校前、永田小学校前です。次は永田小学校前です。方面では歩きタバコ禁止条例により、やけどやおやけにつながる歩きタバコを禁止しています。喫煙などもお飲みでしょう。次、止まります。バスが停留所に停車するまで席をお立ちにならないようお願いします。発車します。手すり、つり輪をお持ちください。